徳島県板野郡藍住町。この町に世界的にも珍しい日本固有の伝統技法で藍染めを行っている人がいます。本藍染め矢野工場代表、藍染め師矢野蘭秀さん。すくもっていうのは日本で藍染めをする原料になります。化学的なものを一切使ってないというところが特徴ですね。すくもにする技法っていうのは日本固有のもんですから、この技法っていうのは守らなあかんのんと、この技法じゃないと伝色なんですよ。矢野さんは藍染め普及のためこの伝統技法を伝える研修会や藍染め教室を催しています。藍色の美しさ、それに惹かれてきました。どこに出しても胸の張れるものを作っていかんとっていうのがもう基本ですよね。トイペの時から今のこの年までずっとその思いは一緒ですね。常に前へ前へっていう。徳島県の本物の藍染めの魅力を全国に発信し、伝統文化を守っていくためのお手伝いができればと考えています。矢野さんの未来への言葉。前進、常に前へ前へ進んでいくという大好きな言葉です。